さすがにその姿だったらお前が木人形の偽物だってすぐにわかるってばよ。残念だったな。あっという間に倒してやら。ドイツを倒そっかな。さすがにその姿だったらお前が木人形の偽物だってすぐにわかるってばよ。残念だったな。あっという間に倒してやら。Fight!
許さねえ。次はドイツを倒そっかな。へへへ、さすがにその姿だったらお前が木人形の偽物だってすぐにわかるってばよ。残念だったな。あっという間に倒してやら。次はドイツを倒そっかな。あれ、なんでここに。この感じ、なんかおかしいと思ったけど、こいつってば木人形だな。だったら遠慮はいらねえな。ぶっ倒してやる。ほらほらほら。
勝利。次行くってばよ。よし、これであと一人だ。一気に肩をつけてやる。この感じ間違いねえ。お前は木人形だな。最後の一匹だ。全力で行かせてもらうってばよ。よろしく頼むぞ。
何だ。いや、別に。ただ、今回のばあちゃんってば、特別報酬とかくれて、妙に気前が良かったと思ってさ。やっぱ今回のことは、自分が失敗したことが原因だって分かってるからかな。あ、私はいつでも気前はいいぞ。それに、真術はまだ開発中で。そういえばナルト、お前にはもう一つ報酬があった。おお、綱手のばあちゃんってば、いつも通り気前がいいってばよ。出て、すべてチャラだ。わかるな、ナルト。へへ、了解だってばよ。